最終の地下鉄をいつも選んで乗って、ガランとしている車両に立てると、本当に孤独になった気がしてくる。景色のないトンネルは人生みたいで、想像をしようと立てて過ぎるだけ。うっかり下を向いてたら終点になる。同じ車両に誰かがいたってシンパシーなんて全く感じない。ああ、駅のベンチに迷いつぶれかけたサラリーマンが愚痴を言ってたけど、明日になればいつものようにラッシュアワーに踏まれてる。できないのに、まだ知らない世界。